人暮らし。はい、最後水曜中華並びのマキシースヤビン、たしくりげサビラということでね、やっていきたいと思います。大丈夫です大丈夫。今回はね、ゴーヤをね、ちょっとね、収穫をしたいと思います。収穫ですか？はい、ゴーヤを育てたのを覚えてますよね。あれ何月ぐらいだったかな。まあ約3ヶ月とか経ちまして、まあ、そもそも岩手でゴーヤを育てたのかというね、検証。はい、検証をね、まず種からのやつと苗からのやつをね、はい、2つとも育てたんですけど、今こういう状況でございますね。はい、はい、見てわかるように生い茂っております。おお、ゴーゴーとね。いいじゃないですか。はい、いい感じで生い茂ってるんですけれどもえ、こっち側がね、苗なの。はい、こっち側がね、こっち側が種。はい、苗の方にまずね、はい、こう1個。お、でかい。こういうふうにでかいの。でかっ。めっちゃでかいやん。めっちゃ太いやつがね、こう1個あるわけですよ。はい、苗はこれで終了です。苗は これ書いてないの。苗はほら、この中はもうほら、これだけですね。ゴーヤ、これだけです。苗はね、のみ。はい、これ1個です。どこ探してもこれしかないのよね。で、この種からのやつね。はい、探した中、はい、これ途中のやつが1個。あー、まあまあまあ、途中のやつ、ね、ちっちゃい途中のやつが1個。え、以上です。ゴーヤ、やるでしょ。なんかないのよ、本当にないのよ。なんかあるでしょ。俺もこんだけさ、ゴーゴーになったらさ、それ茂っとるやん。 あると思うじゃん。本当にないのよね。ほら、どこにもない。この2個しかない。ゴーヤ候補もないわけ。 あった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 。ほらほら、ちっこいの。あ、超ちっちゃい。超ちっちゃいのあった。2本目。2本目だね。2本目ですね。これはもう収穫です。はい、こんなでかいのあるんだよ。こんなでかいの。太いよこれ。いいね。めちゃめちゃ太いやつがね、超ゴツゴツ、超ゴツゴツしたやつが1個。早速収穫しますね、これね。はい、よいしょ。でかっ。あー、ゴーヤの匂い。形的にはいいよ。俺こんな太いゴーヤ見たことないもん。まあ収穫もしたんで、作りたいものあるんですよ。やっぱ沖縄のやっぱ代表的な料理といったらゴーヤチャンプルじゃないですか。お、これを使って俺ゴーヤチャンプル作りたいと思います。チャンプルいっちゃう。チャンプルいっちゃいます。まず美味しいのかどうかだね。苦味があるのか、それとも苦味が全くないのか、それをちょっと試したいんで。行ってみますか。はい、とりあえずまあ収穫したんで、ゴーヤ作りの方にね、行ってみたいと思います。おう、ゴーヤチャンプル作っていきます。はい、あー、ゴーヤだ、しっかりと。実際のところ俺ゴーヤチャンプルあんま作ったことないんだよね。作ったことはあるけど、そう、沖縄の人食わないってことはない。食わないってことはない。ただ作るかっつったら、お店で売ってるからお店で食うかな。まあちょっと薄めに切りますか。ああ、そんなに苦くない、思ったより。そうなんだ。うん、もっと苦いと思ったけど、苦いは苦いよ。そんな思ったより苦くない。あー、苦くないし、すげえみずみずしいね。シャキッとして、うん、少しでも苦味を抑えるためにね。簡単だよ、言ってゴーヤチャンプルって。意外とこう一緒に切って一緒に炒める、それだけでゴーヤチャンプルできちゃいますから。混ぜれば何でもチャンプルになりますから。フーチャンプルとオフのね、チャンプル炒め物とかもありますし、コンビーフとかもなんかみんな固形じゃん。固形のコンビーフだけど、沖縄のコンビーフって最初からジャガイモとか入ってるハッシュ、コンビーフハッシュって言うんだよ。あんま苦くなかったし。火を炒めます。ジュワッと水がね、溢れ出てきて、水分もすごいです。それが岩手で食べれるわけですからね、ゴーヤを。でかいね、ゴーヤが。そういうのもあるんだよね、沖縄で何かやろうとすると。台風があるから、台風に強いものじゃないと。台風に全て奪われる。そう、全て奪われる。だからサトウキビとかあんなでっかくて太い強いやつになるんだろう。
の沖縄って変わってる名字多いんだろうね。ここに来てお姉さん。混ぜる田中さんとかね。田中いないね。鈴木もいないよ。それこそ山田もいないね。でも平はいるのよ。二文字平だね。平たいんだ。平たいにあのなんだ両よしの平はいるのよ。一文字平はいないけど。豆腐が破壊されてきた、ね。豆腐破壊されてますね。汁気がすごい。スーカ。いいんじゃない？これぐらいで。崩れた豆腐がね、特徴的なゴーヤチャンプルになりました。完成しましょう。ゴーヤチャンプル。思ってるより崩れたね、豆腐が。あ、うまい。ゴーヤチャンプルだ。うん。ゴーヤどうすか。ゴーヤ全然苦くないわ。いや、自家製ゴーヤありだな。絶対ご飯に合う、これは。まあ、これを食って育ってきましたからね。おばあちゃんが作るゴーヤチャンプルには勝てないわ。なんであんなうまく作れるんだろう。まあ、岩手でゴーヤは育つのかというね、まず検証の結果ですけど、育ちます。ただ数は少ない。あ、サトウキビも残ってますから。サトウキビも残ってますからね。そう、可能性は捨ててない。俺はサトウキビ残ってるんで、まあ、次はサトウキビの動画でしょうね。どうもありがとうございました。そしてドクターニコラジチャンネル登録よろしくお願いします。